皆さんこんばんは。今日はですね、おなじみのですね、決戦の方をやっていきたいと思いますけれども、まずは三路決戦をやって、で、今日は、まあ、今まであんまりやんなかったんですけど、四路スイッチを使った決戦をね、やっていきたいと思います。3階建ての建物が多くなってきたので、階段の1階、2階、3階、どっからでも電気消したいとかね、そういう問い合わせも受けることもあると思います。で、その時にですね、4路やり方がわからないとね、ちょっと戸惑ってしまうと思いますので、そういう時の参考にしてもらえればなっていうふうに思います。まあ、そんなに難しくはないと思いますので、スイッチ、4路スイッチ、3路スイッチの間に4路スイッチを入れるというところでですね、4路スイッチは1個あれば大丈夫です。3路が決戦され、3路スイッチ2個と、4路スイッチ1個で、1回、2回、3回からどっからでも消せるっていうね、そういう決戦になります。では、やってまいります。まず3路決戦の方からやっていきたいと思います。ですね。まあ、電源をスイッチ側に黒線落としていって、ですね、もう片方の黒から出てたものをですね、分電盤へ返してあげると。で、その間を普通に3のスイッチの013につながってる13番をですね、白色通しでつないであげる。こうすればもう3路決戦、これでもう3路決戦ができております。じゃあ、ちょっとちゃんと試しできるかどうか試してみましょう。ですね。電源入れて、消す、つける、消す、つける、消す、つける。3路決戦がちゃんとできております。で、ここからですね、4路決戦というか、4路にしていきたいというところでですね、まあ、要するにこれが、1階と2階であったならば、配線としては1階と3階に、まあそうですね、3路スイッチをつけて、中間の2階に4路スイッチをつけるっていう形にしたいと思います。その方が分かりやすいと思いますね。で、4路スイッチの場合は、1、2、3、4っていう、風に、後ろの番号がなっていると思います。で、これがですね、これを、3路決戦をした、1、3番の、ね、赤と白、ここでいう赤と白のところにですね、間つないであげるだけなんですけれども、4芯が必要です。これ色はどっちでも大丈夫です。まあ、仮に用意した4芯を今日は挿していきたいと思いますけれども、で、こういう感じですね。こういう感じになります。これね、なんか間違えて、なんかね、クロスしてつないじゃったりするとちょっと違っちゃって点滅が変わっちゃったりしますので気をつけてください。そしたらですね、これを外していきますと。ですね。もう簡単です。この片側、まあ、1、2、3、4なんですけど、まあ色はどっちでも構いません。これはこういうふうに片側の接点の方にこうやってつないでいただいて、もう片方の接点もですね、
ちがもう片方、反対側のこっち側ですね。こっち側の線二芯をですね、片側と一本ずつね、繋いであげると。まあ今日和語が あれなんだ、いつも通りやってますので別に違うやつ使ってますけど、定数に合った和語で大丈夫ですよ。これで4本、4路ができましたので、ちょっとテストしてみたいと思います。ですね、1回でつけて2回で消す、3回でつけて2回で消す、1回でつけて2回で消す、どっからでも入り切りができるっていう状態は必ず確認した方がいいと思います、でですね、というところで今日は4路決戦の方、4路スイッチの方をやってみました、何かのお役に立てば幸いです。以上です。ありがとうございました。